はい、どうも、うみです。本日も可愛い女子の今時着せ替え続きからやっていこうと思います。ちょっと久しぶりですね、この着せ替えゲーム。やっていきましょう。タップトゥースタート。できる女の着せ替え。ほい。できる女だと思われたい。会社に行くコーデを決めよう。なるほどね。できる女に着せ替える。左か右か。なんだ右。何の制服これ。普通の OL なのかな。だとしたら左じゃない。右なんかだよね。スカート短か。思ったより短かった。それもうパンツ見えるって。お姉ちゃん一緒に遊ぼう。夜のスカウト殺到エンド。夜のスカウトも来るかこれ。相当すごい格好してたけど。はい。じゃあ左。何の制服なのあれ。いやー、できる女だわー。あ、もう顔つきも変わりましたね、さっきのより。めっちゃかっこいい。優秀だね。身だしなみで印象は変わる。できる女は外見からよ。確かにね。まあ、外見はね、めちゃくちゃ重要ですよね。中身が大事とは言うけど、外見もまあ、ね、最低限は必要だしね。はい、めちゃくちゃ綺麗。かっこいい。昇進して外回りの営業に行く。スーツはどんなタイプ？ズボンかスカートタイプかって感じね。できる女、いや、スカートタイプのできる女も当然いるけど、なんか右の方が印象あるな。だから左が、あははは。なんで何があった？さっきまでキリッとかっこよかったのに。ねえ、何があったの？今夜一緒にいてくれたら取引するよ。枕営業ルートエンド。うわ、クソ野郎だな、こいつ。やだー、この手。何その手。めちゃくちゃ嫌な手してる、この親父。うわ、これは嫌ですね。じゃあ、右。駆け回ってる。いいですね。もうこんなに楽しそうに仕事してるの。すごいいいですね。はい、ネクスト。売り上げ爆上げ。動きやすい服で新規開拓しまくった結果、前人未到の、売り上げ達成。すげえ。めちゃくちゃ右上がりですね。右肩上がり。すごい。かっこいい。部下たちとバーベキュー。日焼け対策は、できる女。右。なんか、すごい可愛い感じの、あれですよね。日傘。でも左？どっちなんだろう。こっちかな。さすがフリフリすぎる。はいはいはい。だよね。なんかあんまりさっきまでのイメージと違かった。邪魔すぎる、ひそひそ。ギリギリで聞こえるボリュームの悪口エンド。うわ、これやだな。なんでギリギリに言うの？ね、そんぐらいでね、言うならもうはっきり堂々と言ってくれた方が全然いいよ。ね、なんか意地悪って感じするし。はい。部下たちとバーベキュー。だからこっちですね。はい、ここでもできる女ってことね。はいはい。いいですね、アウトドア。先輩が焼いてくれた肉、最高っす。料理も率先してできるアピール成功。気配り上手な好かれる先輩。すごいね、マジで。仕事もさ、できてさ、こういう、なんだろう、イベント企画的な感じなのもテキパキできるって。やっぱできる人は何でもできるんだな。ある日、同僚からデートに誘われた。イメチェンしよう。お、これは恋の予感？左、絶対違うよね。今までと系統が違うもん。どうした？絶対別人格入ってるって。そんなクマちゃんの T シャツ着らんでしょ。この人30過ぎてますよ。ロリなイメチェンで職質へのを。職質はされんと思うけどね、その格好してるだけで。されるの？そんな、そこまで怪しくはなくない？なんかただね、そういう服の趣味なだけで。まあでもね、さっきまでと違いすぎるんで、こっちがいい。あー、すごい。ベリーショートが似合う。いや、いいですね、かわいい。ショートも似合うって最高。帰り道に告白されて恋人ゲット。仕事も恋も絶好調なできる女、おめでとう。いや、これはもう努力の証ですね。もう日々頑張ってるからね、こうやって報われたんですよね。いや、すごいいいな。このベリーショート似合うの、美人じゃないとそうそうない気がする。いや、こんな髪型私したらやべえことなる、絶対。女子大生の着せ替え。ほい。大学生になった私、通学スタイルは、左、何？なんかクッパの首輪みたいなのあるし。どうしたこれ。絶対違うよね。もうすごい、かっこいいけど。
え、あの子怖い。ロックな登場に固まるバナイエンド。いやまあね、これが好きな格好だったらね、絶対何とも言わないけど、うん、まあちょっとね、オーラは出るよね。え、じゃあはい、右。あー、いいですね、このなシンプルな、こういう なんだろう、ダボっとした感じ、なんか可愛い。うちのサークルに来なよ。漂う新入生感で、勧誘が殺到。どこに入ろうかな。はいはい。なんか大学の頃ってね、ほんとめちゃくちゃね、勧誘されたわ、私も。はい。ちやほやされるおたさーに入ろう。左はくるくるで、右もツインテクルクル。ちやほやされるおたさーに入ろう。だったら、右の方が良かったりするのかな。おたさー左が不正解。あ、やっぱ右なんだ、正解。あ、すごい。これギャルですね。ギャルになっちゃった。ひぃ、ギャル怖い。陽キャなオーラにオタクは近寄れないエンド。すんごい陽キャなオーラですね。もうギザギザーってオーラがめちゃくちゃ漂ってるわ。はい、なるほどね。じゃあ右。あー、かわいいけど、かわいいけど、なんか、私左の方が好きだな、普通に。かわいい天使、ちやほやされまくり、お前らわかりやすすぎ。バカにされてるぞお前ら、大丈夫か。めちゃくちゃバカにされてるよ。おたさーの姫としての地位を確立しよう。あー、これは左だよね、ゴスロリ。右だってこれなんだっけ、セーターみたいなやつだよね。だだだ、危ない危ない危ない、ダメダメダメ。こんなの大学内で来たら危ないで。う、刺激強すぎ、童貞殺し服で全然。本当に殺された。あ、そんな本当にダメージ受けるんだ。3人みんなやられちゃったね。あい、じゃあ左。あー、これさっきのあれか、ツインテであの服が似合わなかっただけなのかな。なんかちょっと弱かったんだよね。これゴスロリすごい似合ってる。姫、こっちを見てください。こんなのが好きなの、オタクなんてちょろいわ。またバカにされてる。大丈夫かな。はい、このサークルは私の天下、プレゼントをねだろう。やばい、女王様になろうとしてる、オタサーの女王様に。プレゼント、右だに、コスプレか、右だからコスプレじゃないこれ。左が正解。あれ、あれれれれ、なんかお金。すごい、結婚ウェディングドレスにお金がすごい入ってた。今月分です、お納めください。みんなの忠誠心をに感動、どんどん貢ぎなさい。ウェディングドレスじゃなかった。何そのドレス、ただの女王様のドレスだったの。そんなお金あげる。だってオタクってさ、他にフィギュアとかさ、グッズとか買ってさ、お金あげる余裕ないでしょ。こんなね、人にいいよやらなくて。はい。あー、これ違うんだ。なんで？これコスプレでね、喜ぶと思ったんだけど。次はこれを着てください。オタクの着せ替え人形エンド。あー、なるほど。それがダメだったのか。着せ替え人形だから、こっちがね、上に立てないくなってるからみたいな感じ。なるほど。夜の蝶の着せ替え。夜の蝶。キャバクラとかかな。キャバクラの仕事を始めた私。今日のドレスは。はいはい。やっぱキャバですね。左か右。夜の蝶か。夜の蝶。ということは、左がそれっぽくない？なんか夜の蝶って感じする、こっち。なんか右、あ、右なんだ。かわいい。なんか左の方がさ、なんかキャバのトップみたいな感じだったけど。ウイウイしくていいね。優しいお客さんに囲まれて初日の勤務は無事終了。これからもっともっと頑張るぞ。あ、なるほど。初日なのか。あ、だから、そうね、初日からだったらって感じなのかな？ウイウイしい感じ、確かに右の方がある。左。あー、ちょっと無理してる感じに見えるかな？確かに。誰も気づいてくれない。内装とセットすぎて背景、それは知らん。背景が赤いことは知らんよ。それで不正解だったの。確かにめちゃくちゃ同化してるけど。誰も気づいてくれないの？さすがにわかるけど。あ、でもこっちは青だからね、目立ちますね。だんだん仕事に慣れてきた。何か凝ってみようかな。メイクか、マニキュアかな。マニキュアかメイク、どっちだ。ネイルもいいと思うけど、メイクなのかな、やっぱり。ほい。あ、何があったの。
ネイルしたら爪がとんがっちゃった。あの店には切り裂き魔がいるらしい。やりすぎてあだ名ゲットエンド切り裂き魔。怖え、あだ名作られたな。いや怖、鬼ババじゃんマジで。怖い怖い。じゃあメイク。あーすごい。え、なんかさっきよりも確かに垢抜けた感あるわ。夜のね、超感ある。メイクバッチリ、別人かと疑うほど漏れた。指名客も爆上がり。あ、メイク動画でね学んだって感じね。あ、すごいわ。お得意さんからアフター誘われた。どのバッグ持っていく？1980円って書いてますね。え、これ値札つきっぱなしってこと？値札つきっぱなしはさすがにダメでしょ。はい、あ、こっちでいいの？あ、わかった。わざとそういうのを持ってって、こっちあげるよ、これもっといいのみたいな感じで買わせるってことか。意外とつつましいのを使ってるんだね。バッグを見た客がブランド品をプレゼントしてくれた。あー、そういう作戦か。賢いな。全然ね、そういうこと考えなかったわ。なるほど。じゃあリトライで右。これなんで、なんで金を渡してるの？何があったの？え、稼いでるからたまには還元して客のカモにされたエンド。そんなことある？逆にたかられるの？あれブランド品のバッグだったのか。だから、あ、そんな高いバッグもう持ってるじゃんみたいな感じで。でもさすがにそれでたかるはなくない？あるのかな。はい、裏事情みたいな。あれから10年、出勤に着ていくのは、10年経ったのか。右スーツ？スーツなくない？ほい。あ、スーツ！え、どうしたの？え、転職した？今日も頑張って稼ぐわよ。貯金で独立して自分の店をオープン。この街に店を数軒持つやり手の実業家。すげえ、めちゃくちゃ上り詰めましたね。ね、あのキャバから実業家、しかも数軒店を持ってるで。うわ、すごい努力家ですね。かっこいいわ、これ。じゃ、左。あ、どうしたの？右ではね、めちゃくちゃキラキラ人生だったけど。はい。現役 BBA の末路へどうした？そんな吐くほど頑張らなくていいんだよ。